経験値2倍、武器経験値2倍、暗号機2倍。もうこれずっと2倍でよくね、 BO3。 おはようございます、こんにちは、こんばんは、レオジンと申します。レオジンの〇〇教えてやっていきましょう。 MX ガールドのおすすめアタッチメント、はい、こちらでございます。サイト系は何でもいいんですけど、僕ボアサイト載せます。ラピッドファイヤー拡張マガジングリップ、これですね。これでいこう。セミオートなんで、そんなに動き回らなくてもいいかなっていう感じなんで、ストッククイックドローは外してますね。敵が来るところをこうピッて覗いて、来たら連射で撃ち落とすみたいな、そんな感じですね。まあ、ロングの長い、ね、ロングのあるマップで使いたい武器ですけど、まあ、まあ、シーバと似てるような使い方でいいと思いますけどね。ちょ、怖いけんやめよう。俺行きたくないわ、そこ。そこ行きたないわ。俺怖くて行きたないわ。OK。だいたい4発。OK。3でリロード。12発か。だいたい1人2人まで相手できますね。もし。来るか。ちょっと待ってみますか。無理。一旦引いて防衛線を張ろう。センターから行きたいっすよ。当たんねえよな。惜しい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 、めっちゃ惜しかった今。今くっそ惜しかったよね今。もう一発当たればよかったのに今。嘘。あ、まだいる。オッケー、強い。ラピッドファイヤーね、ありきいいっすよ。ラピッドファイヤーあり、全然ありですよ。むしろラピファーありきなとこありだよ。ただこの武器のね、この独特のこの弾把握、弾管理能力は大事ですからね。これないと戦えないんでね。やつくっさ、マーシャル強いわ。ガランド面白いですね、これね。面白い、敵は面白いから解けますからね。OK。ドレッチ怖いけやめよう。OK。弾が持たないね。スカベンはいらないとは思いますが、無理だ。スカベンこそいらないとは思いますけど。2発キルが強い。大口径いるかな。まああった方が楽しいっちゃ楽しいですけどね。敵は瞬時するんで、それはありっちゃありなんですけど、俺はあんまりいらないなと思いますね。大口径あってもなくても一緒かなって感じです。なかったらなかったでいろいろとアタッチメントもつけやすいんで、まあいいかなと思いますけど。見えなくてもマークが出てる。無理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 。それは無理やった。それは無理でしたね。向こうの家にほとんどいますね。後ろからレトニングストライク。レオジンストライク。ワン、ツー、スリー。2発落として逃げる。いいですね。いやー、いいね。いいね。この距離、このロングを、ね、やるのが楽しい、この MX ガランドは。でもこれ、ダウンロードコンテンツ武器じゃねえや、あのブラックマーケットの武器にしたら非常に優秀ですよね、マジで。弾の威力1個強すぎでしょ、これ、マジで。どこだ、どっちから来る、これ。どっちから来る、これ。覗いてこい。来ないか、センター行きましょう。センターの角待ち、角入れますね。こういうちょっとしたロングから濡れて倒せるっていう。あ、リッパーじゃなかったね。リッパーではなかったですね、残念ながら。壊しに来ますね、これ。完全に壊しに来ますよ、これ。惜しかった。ヒートウェーブは NG。 ヒートウェーブガチで殺しに来てるもんな。完全に赤コン取られてますからね。無理。来るか。
くそ。だ俺もリッパー使えばよかった。もう辛いよ。リッパーの使うタイミングいまいちわかんないよ。溜まるのにすぐ。近距離やったらもうリッパーブンブン踏ん回した方がいいかもしれないですね。下手したら。スペシャリストあんまり使わない人なんでね、参ったよね。敵の指オンライン？あ、味方の指か。あざーす。いや、マジで。マジですか、今の。わあ、どこだよ。見えなかった。やっぱセンターを抑えたいですね。やっぱりロングが見れるセンターを抑えたいです、私。はい、ここですね。覗いてこねえかな。テンペ怖いですね。裏ですか？こっちだと思うんですけどね。角馬が必須やな。8発ですもんね、初期がね。OK、バレてなかったみたい。嘘。オッケー。来るかな。なるべく構えていきたい。構えていきたいどころか、もう。オッケー。強い。強いヌクスバランド。これは当てたくなりますね、この強さ。ただアタッチメント解除するまでがかなり辛いとは思います。無理無理。アタッチメント当てるまでがね、大変だと思います。この武器は当てるというか、どちらかというと解禁するまでか相当大変だと思いますよ。やっぱね、当たっラッピーファとか角間がとか必須アタッチメントが15レベル16までなんからだったかな、確か。なんで結構そこまでで結構心折れて、ああもうええわ、もう疲れた、おっぱいおっぱいみたいなことを言う人結構多いんでね、根気強く。今ね、武器経験値2倍なんでね、そう、諦めずにね、そう、アタッチメント解除していけばいいんじゃないかなって思うんですよね。強い。この癖のある、この感じ強いですけどね。よかった。もう一人いた。残念ながらもう一人いましたね。線路行きて！俺の独断場じゃね、これ。あれ？オッケー。俺の独壇場だ。あ、後ろやった。はい、ということで100対80で勝利することができました。MX ガーランド。アタッチメント、大口径はあったら一発切るでしょうね、きっとね。まあ、僕は外して、なんか、角間がとか、つけますかな。角間がラピファのどっちか、もしくは両方つけますね。ということで、ご視聴お疲れ様でした。リクエストいつもありがとうございます。ね、ちょっとペース遅いですが、できる限りね、いただいたリクエストを答えていきたいと思います。よろしくお願いします。ということで、次の動画でお会いしましょう。バイバイ。